はい、どうも、AB 店長です。とりあえずこのパレット、これ多分あの YouTube 多分出せないと思うんやけど、まあ、最近ちょっとなんかレストア系の仕事がほとんど多いから、なんかこういうなんか レストアの仕事ばっかりしてるんちゃうか思われたらあかんから、こういう普通ちゃんと一般収入もやってますんで、ね、これちょっとあの最初のあの何やったかな、あの最初の動画とあの板金の動画上げるの忘れたんやけど、何やったかな、あの板金の動画忘れてしまったんやけど、あのまたあのちょっとあの明日のおしゃやからちょっと忙しくてバッタリしとってちょっとあの動画撮るの忘れて、とりあえずあの中途半端になりますけど、まあ、あのまた必殺あのパテ付けなんですけどごめんなさい、パテ付けが多くて動画がちょっと申し訳ないですけど、ちょっとあのバンキの動画あのちょっと撮るの忘れたから、いきなりあのパテ付けの動画です。まだ必殺ちょっとね、あの最近なんかああいうちょっとあのどうしてもレッサー系のなんか動画ばか上げとったから、特に YouTube はあの普通のなんかあの Facebook に関してはあの一応普通のなんか一般の車の修理のやつもちょっと上げてますんで、もしよかったらあの YouTube の人もの Facebook 来てもらえたらまたすごいありがたいんやけど、またそのあの WeMagic Facebook で検索してくれたら多分出ると思いますんで、もしよかったらあの Facebook 来てください。またあのこのこれだけじゃなく他の板金修理の動画もありますんで、もしよかったら来てもらったらすごいありがたいです。 またあのちょっと停電のパテ付けから始まんねんけど、これちょっとあのねお客さん、まあこれ業者さんやねんけど、ちょっとあの商品者やからちょっとあの安くしてくれ言われたから、ほんまこれパネル変えなあかんねんけど、ちょっとパネル変える予算がないからちょっともう板金できます。うち基本的にこういう仕事多いんやんか、あの業者さんが基本的にもう ほぼ9割ぐらいもう業者さんやから、どうしてもやっぱりこういうなんちゅうの交換線路直してくれてる仕事がすごい多いんやんか、だからどうしてもこうなっちゃいます。ですね、あのこれもちょっとほんま買えなあかんねんけど、ここで全部バーに戻ったから買えなあかんねんけど、ちょっとあのこれすごいなんかあの高いんやんか部品が、もう下手したらFOで探しても 4,5 万ぐらいしようねんやんか、だから そんな予算ないからちょっと安してって、もうだから修理で行ってくれって言われたから、でこの修理って基本的にあのまあもちろんええことはないんやけど、そんなだけど値段が安くできるっていうのがメリットやねんけど、もちろんこうなんちゅうかな、ちょっとどうしてもやっぱしなんちゅうかな、修理跡みたいなどうしても完璧には直らんからだけど、ああいうこういう中古車あの商品車なんかそういう人やったらあんま業者さんとかやったらあんまりなんちゅうかな、そういうのあんまり言わんから、どうしてもそういう仕事多いんやんか基本的に、安く直してくれとかそういうのだからやるけど、でこれちょっとあの部品探してもないんやんか、ヤフオクで探したんやけど、まあ、買いたいも多分ないやろし、このなんかこのパレットって基本的に台数が少ないからな、もともとやっぱどうしても数が少ないから、生産台数が少ないからな、これパレットってもともと、あの新型の何て言うかな、あのデイズルークスは まだちょっと台数あるけど生産中止とかあったから、多分そんな何て言うかな、台数そんなめちゃめちゃないとは思うんやけど、まあとりあえずパテ付けからいきましょう。ですね、よいしょ、どうしてもちょっと無言になってしまうんやけど、パテつけてるときってちょっとまた明日起きてちょっとほんまあのなんかもうあの明日の試合からちょっとバッとやってしまうなんかね、急いでそれでちょっとあの何やったかな、動画上げるちょっと忘れてしまうだから、あ、しまった、動画上げなあかん思っとって、
あもうあのなんかもうあの後で気ぃついてしくったなぁ思って、まあこれもちょっとあの一回ちょっとサード薄く塗って、あの一応もう今晩やからとりあえずちょっとサッと塗っといて、明日またささっと起きてバーッと吸ってから、もう一回パテ、同じパテ2回バーッと塗ってから、最後ポリパテでパツ仕上げを持ってます。まあ、どっちも1回では無理やから、こんだけボコボコいうか、もうこれはもうしゃあないんやけど、でからもうあのちゃんとやりとっても、もうあのあれがないから、あの ちゃんとやったからで金がちゃんともらえるわけでもないから、こういう仕事って、うちみたいな仕事やねんけど、こういうあのうちって基本的にもあの業者相手の仕事やから、どうしてもやっぱし早押してくれ、安してくれ、もう切れしてくれやから、もうこれはしゃあないんやけど、ですね、まあ、そうやって、まあ、厳しい条件で一応やってます。まあもう道具が、まあ、業者やからしゃあないんやけどな、これは。よし、ちょっと無言になっちゃいます。これちょっとどうしようかな、これ、この動画は。これはどうしよう、この動画はどうしよう。またこれちょっと修理上げていきますんで、またよかったら見てください。まあ、あんまり、基本的には、今 YouTube に関しては、あんまりこういう、あの一般の番組とかあんまり上げてないんやけど、まあ、あの一般の普通の番組とかもやってますんで、もしよかったら、それは Facebook でやってますんで、もしよかったら見に行ってください。まあ、とりあえずちょっと薄くサーッと塗って、ザーッと研いで、でからちょっとまた、なんちゅうかな、薄く研いで、またサーッと吸って、もう一回パテガッ、まあ、ガッパーとは塗れへんけど、基本的にはガバ盛りしたら、結果的にパテって結果的に、どっちにしても吸って、なんちゅうかな、吸えてしまうから、あんまりガバー持っても意味ないんやんか。ほとんど、なんちゅうかな、なんかな、もう擦れてしもて、もうあのゴミになるだけやから、俺みたいな、もうどうしても自衛手出したら、やっぱりどうしてもあんまり自然とパテもらんくなるよな。もうあのパテ代が持ったないから、なんちゅうかな、あの勤めた時はもうガバー持っとったけど、あんまりこう自衛手出したら、やっぱ自然とやっぱりパテってもらんくなるんやから、高いやろパテって、結構なんか自然ともらんくなんねんけど、よいしょ、オッケー。まあ、とりあえず一旦止めようかな、一旦止めます。よいしょ、バッとやってしまうのかね、急いで。それでちょっと何やったかな、動画上げるちょっと忘れてしまうから、あ、しまった、動画上げなあかん思っとって、もう後で気ついてしくったなあ思って、まあ、これもちょっと一回ちょっとサード薄く塗って、一応もう今晩やから、とりあえずちょっとサード塗っといて、明日またささっと起きて、バーッと吸ってから、もう一回パテ、同じパテ、2回バーッと塗ってから、最後これパテでパツ仕上げを持ってます。まあ、どっちも1回では無理やから、こんだけボコボコ言えば、もうこれはもうしゃあないんやけど、でからもうちゃんとやりとっても、もうあれがないから、ちゃんとやったからで金がちゃんともらえるわけでもないから、こういう仕事って、うちみたいな仕事やねんけど、こういううちって基本的にもあの業者相手の仕事やから、どうしてもやっぱし早押してくれ、安してくれ、もう切れしてくれやから、もうこれはしゃあないんやけど、ですね、はい、どうも、エビー店長です。ですね、まあ、とりあえずこのパレット、これ多分あの YouTube 多分出せないと思うんやけど、まあ、最近ちょっとなんかレストア系の仕事がほとんど多いから、なんかこういうなんか レストアの仕事ばっかりしてるんちゃうか思われたらあかんから、こういう普通にちゃんと一般修理もやってますんで、ね、これちょっとさ最初の何やったかな、あの最初の動画と板金の動画上げるの忘れたんやけど、何やったかな、板金の動画忘れてもたんやけど、またちょっと明日のおしゃやから、ちょっと忙しくてバッタバタしとって、
ちょっとあの動画撮るの忘れて、とりあえずあの中途半端になりますけど、まあ、あのまた必殺あのパテ付けなんですけど、ごめんなさい、パテ付けが多くて、動画がちょっと申し訳ないですけど、ちょっとあのバンバン切る動画あのちょっと撮るの忘れたから、いきなりあのパテ付けの動画です。まだ必殺、ちょっとね、あの最近なんかああいうちょっとあのどうしても別冊系のなんか動画ばっか上げとったから、特に YouTube はあの普通でこれちょっとあの部員探してもないんやんか、ヤフオクで探したんやけど、まあ買いたいも多分ないやろし、このなんかこのパレットって基本的に台数が少ないからな、もともとやっぱどうしても数が少ないから、生産台数が少ないからな、これパレットってもともと、あの新型の何て言うかな、あのデイズルークスは まだちょっと台数あるけど、台数あるけど生産中止とかあったから、多分そんな何て言うかな、台数そんなめちゃめちゃないとは思うんやけど、まあ、とりあえずパテ付けからいきましょう。ですね、よいしょ、どうしてもちょっと無言になってしまうんやけど、パテ付けてるときって、また明日起きて、ちょっとほんま、あの、なんかもう、あの明日の試合から、ちょっと、だからどうしても、こうなっちゃいます。ですね、あのこれもちょっとほんま変えなあかんねんけど、ここで全部あいこんどったから変えなあかんねんけど、ちょっとあのこれすごいなんかあの高いんやんか、部品がもう下手したらFOで探しても 4,5 万ぐらいしようねんやんか。だから そんな予算ないからちょっと安してって、もうだから周囲で言ってくれって言われたから、でこの修理って基本的にあのまあもちろんええー、ことはないんやけど、そんなだけど値段が 安くできるっていうのがメリットやねんけど、もちろんこうなんちゅうかな、ちょっとやっぱどうしてもやっぱしなんちゅうかな、修理跡みたいなのどうしても完璧には直らんから、だけどああいうこういう中古車あの商品車なんかそういう人やったら あんま業者さんとかやったらあんまりなんちゅうかな、そういうのあんまり言わんから、どうしてもそういう仕事多いんやんか、基本的に安く直してくれとかそういうのだからやるけど、でもなんかあの Facebook に関してはあの一応普通のなんか一般の車の修理のやつもちょっと上げてますんで、もしよかったらYouTube の人もな Facebook 来てもらえたらまたすごいありがたいんやけど、またそのWeMagic Facebook で検索してくれたら多分出ると思いますんで、もしよかったらあの Facebook 来てください。またあのこれだけじゃなく他の板金修理の動画もありますんで、もしよかったら来てもらえたらすごいありがたいです。またあのちょっと停電のパテ付けから始まんねんけど、これちょっとあのねお客さん、まあこれ業者さんやねんけど、ちょっとあの商品者やからちょっとあの安してくれ言われたから、ほんまこれパネル変えなあかんねんけど、ちょっとパネル変える予算がないから、ちょっともう板金できます。でうち基本的にこういう商数多いんやんか、あの業者さんが基本的にもうほぼ9割ぐらいもう業者さんやから、どうしてもやっぱりこういうなんちゅうの交換線路直してくれてる仕事がすごい多いんやんか。